今日は目の前には日産エクストレイルがあります。この動画ではリアのエアコン温度の調整方法をご紹介します。リアのエアコン温度を調整するには後部座席の列を見てください。ここにこのパネルがあります。この2つのボタンを押すことでリアのエアコン温度を調整できます。この動画が役に立ったと思ったらぜひいいねとコメント、チャンネル登録をお願いします。